またテーマくれ、テーマ来たらそのテーマについて喋りながらやるから。お口ジョワジョワ、お口ジョワジョワちょっと難しいです。なんか物を言ってください。なんか単語、名詞をくれればそれについて言います。年末年始予定、俺基本的に今回コロナでやっぱその奥さんのところも実家もうちも行けなくなっちゃって、あ、暴れてた、行けなくなっちゃったからもう全然ね、ちょっとね遊びに行くっていうのがないんだけど、波動打ちたいね、波動打ちたいね。あー上手、釣られた、これまずピョーン、こんな感じでピョーンってね飛べないの今は、あのコロナがあるから。あー確定してる、チャーミングシューパーにしてる、垂直するぞこいつ、垂直する、 しねえかな、溜まっちゃったな、溜まっちゃったら俺も予定を入れる、予定を入れる、はい、溜まんねえ、投げる、これはだから結局ね、年末年始を名古屋家にいることになりました。奥さんも家にいます。あー投げが早いね、だからね、俺も本当は神戸とか行った奥さんとか前の6ですね、早いな、あ、ごめん、おいしい、これか、カウンターやります、カウンター、あっ、中盤で暴れてる、この子すごい、はい、うますぎる、かっこいいやつ、これドーン、気持ちいいね、かっこいいやつ、死ぬ体力しかありません、これ。さっきなんで入れなかったかって言ったら死ななかったから。で、しかもあの中継中盤 TC じゃ死なない体力の時、俺だけこの回数少ない、選択してくんねえかな、ダッシュすると中盤中継だから、あー安かった今、死ぬよー、よって終わった、生でいきまーす、端っこからいきまーす、中で出します、またユリアン来たからな、ユリアンは三角に、これ三角に、ちょっと待って、これ分かる、三角かどうかはあれで分かる、三角はいきなりタックルと、EXZ と、あのいきなり EXZ っていうのあの本当いきなり出会ったら EXZ みたいなやり方やってくんだ、いきなり会って2秒で EXZ みたいな、それとあと投げ抜けめっちゃ多いんだこいつ、おいしい、これもおいしいよ、あと集団くれます、投げ抜け多い、お投げ抜けしない、来た、早い、お、早い、はい、こいつは待ってるかと、あ、早い、勝負、いやー投げちゃったこいつ、くそったれが、あれきつい、投げる、もう投げる、ガンガン投げる、読んでいた、はい、ダメ、はい、いきなりヘッドだろ、いきなりヘッドだろ、お前いきなりヘッドだろ、はい、前出しバレている、はい、いける、こいつやんねんだけど、いいです、うわ、こいつやばい、やばい、逃げろ、
バカがバレてんだよ。三角、でも三角成長してんだけど、なんか三角っぽくない。なんかこんなんじゃねえだろ、おめえ。お前そんな丸くなってどうすんだよ。お前はまっすぐ行けよ、お前。何上手くなってんの、お前。上振ろうとしてんだよ、お前。全然そんなんじゃねえだろ、お前。お前なんで待ってたら絶対ダイエットの食らいに来るんだ、お前は。なんだお前、お前そういう三角か。そのこなり、こなり作ってんのか、お前。小山を、小山作ってるっぽいな、お前。いい使いますから。おい、ついにお前らしくなった。三角人っぽい。ヘッド、ごめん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 。どうすんの、中盤ストレート終わりよ。あ、これガーケンか。安く逃げろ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 、勝った勝った、食べろ。あい、バカスパコンできない。削るぞ、スパコンで削るぞ。うわー、うめえこいつ。はい、勝負張れダメ。はいはい、終わった。今発動して、発動で勝った中のはずだから。よし、三角ありがとな。ああ最後の方良かったぞ、らしさ出てた。お前やっぱそれだよ、やりたいことやっていけ。ああお前誰かにお前言われて、お前直すのか、格ゲー。自分でやりたいことやれ、いいんだぞ。お前の金で買って、お前の金で回線でお前使ってんだから、ゲームやって好きにやれよ。お前の金だぞ。立川は独協やったりさ、そういう社協やったり、何なのお前ら、そういうくだらないよ、そういうの。そういうのどうでもいいんだよ。そう言ってさ、リスナーからさ、女いないアピールとかさ、おもんないおもんない。だから黒目に見てんだから、みんな。もうはっきりと言っちゃうじゃん。俺モテます。今から女のとこ行って M 字開脚させて、ケツ穴の匂い嗅いでいきますわっつって、正直に言えんじゃん。正直に言ったら俺もさ、あ、おい正直な。あ、ちょっと勝ててた、勝ててたよ。点出ればさ、はい終わった。ポンポン、はい。そういうこと言えばさ、全然さ、なんか信じるじゃん。実際信じるんだけど、全然そんなこと言わないじゃん。話さんだ。これは手出しましょう。これはストレートで投げを狙います。はい、終わった。勝利、EX勝利も出てなかったからな。ファージョン、あえてね、あえて。なんでかっていうと、今のはどうせスパコンコンボ入れても、あの、じゃあダッシュ、スマッシュ、ストレートって投げ抜けで死なないんで、あそこはリターンを狙う。プラス2から下がり、殺しきる。削る匂い嗅いで帰りますな。あっちかお寺だから、まあまあまあ確かにか。ちょい、行ってんじゃん。やばい、これは、これ何だ、マジでこれ。あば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 あ、シュルシュルシュル。さあ行くよ、俺のターンよ。上手です、国に。国に上手。まあ、これはしょうがない。これはね、食らったの全然知らないんで。あ、これやっぱり上手じゃない。これ暴れないやつ。暴れまーす。ごめん。おいしい。あ、間違えた、間違えた。なるほど。あ、終わる。死ぬ瞬間可能性がある。投げられて大丈夫。
あ、ちょっ、これ一回投げます。バックセガ、あ、歩き、あ、いや全然関係ない話だけど、テーマ出しよう。まあそれ、ちょっととりあえずこいつの話を。うわっ、ガード間に合わない、間違えた間違える、これ慣れてねえから投げられちゃう、しょうがない。じゃあ消しましょう。余談が来る、この子は余談が来る。あ、届いちゃう。でもスパコンが入るよ、スパコン入るよ。しょうがない。あ、終わった。そっち、そう、スパコン待ってたんだけど今。そっちですか、スパコンで削ってくるから。お疲れ、お疲れな、お前まだ俺勝てねえよ、うん、えってなっちゃうよそれは。えってなっちゃう。スパコンで削ってくるのかなと思った。スパコン警戒よ、それ当然警戒よ。こっちはだから攻撃出してないのよ。でスパコン来たらスパコンで返すだけよ。こっちはさくらの勝利にはクラカン入らない。ある、そうだな、忘れ、間違えちゃう。 EX は入るんだけど通常入んねえんだよな。わかんねえな、剣とか入るのにな。入っていいよな、昇竜なんだから。それぐらいを覚悟して立ち消け。もう一回、もう一回なんかねえんだよてめえ、なめんねえ。人殺しちゃってな、ええ捕まるって知らなくて、ちょっともう一回、もう一回、もう次殺さないんでって。通ると思うかお前、通んねえんだよ。やったら終わりなんだ。重みを知れ、重みを知れ。おめえはそう言ってもう一回やりたいですって言いながら何にも変わらずにお前はやってくんだよ。一緒だお前、一緒お前は、そのままお前三角2と一緒だお前は。なんか持ってこい、強くなりたいんだったら。そのままでいいんだったらそのままでいいぞ。一生俺にいけないを食らい続けろ。で10年後会おうぜ。ああ。